アムラヘイ実況、ガンダムオンライン実況者のエテポンゲです。よろしくお願いします。今日は前回の罰ゲーム、前回の 罰ゲームがこういう形になりました。ガンダムになって完璧なガンダム、これまさしく完璧なガンダムになって、今回はガンダムオンラインをしようと思います。よろしくお願いします。デッキは いつものガンダム5機編成、ガンダム5機編成でやらさせていただきます。1、2、3、4、5と。いいか、普通に、特にもう落ちとかないんで、もうこれもう落ちてるんで、もうお帰りいただいても構いませんので、ブラウザーバックお願いします。これ以上何もありませんので、もう最初の本当もうない、もう何もないんで、これ以上がすいません、はい。まあ一応今回もね、今回は罰ゲーム企画はちょっとこの状態ではさすがに本気で戦えるんですけども、この状態だとちょっとガンダムを5機というちょっとずるしてしまってるんで、僕も一応ガンダムなんで、いつでも出れるように武装はちゃんとしっかり持ってきてるんで、とりあえず今回は罰ゲームのガンダムになってガンダムオンラインしてみたっていうことで、よろしくお願いします。いきましょう。もう忘れよう、今ガンダムになっていることは忘れよう。とりあえず初動は、Y拠点に突しようと思います。マジ、唇がもうカサカサなんだから。唇が。装備チェック完了。出力異常なし。行きます。ああ。行きます。攻撃開始。あと、ちょっとこれ難点がありまして。ヘッドホンがつけられないという残念なお知らせがありまして、今ガンダムオンラインの音が何も聞こえません。これヘッドホンしちゃうと白いのがヘッドホンについてしまいまして、これちょっと拠点突っ行こう。これちょっとジオさん先行ってもらって、ジオが先に行っているところ一気に、よしよし、マジでお前、出撃する機体を選んでください。出撃する地点を選んでください。なんかレーダー少なない、なんかどっから攻めてきてるかわかんないな。とりあえず防衛と各運搬のお手伝いをしましょう。
なんか音が聞こえない分その集中できるね。いつもよりいつもより音が聞こえない分非常に集中しています。その 目を頼りに。あーやばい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 のが来た、やばいのが来た、なななななこっち来ないで、やばいちゃん。あ、上行きましょう。上が非常に。ちょっとこのままではちょっと CG になりかねないので、あの、命大事にでやっていきましょう。命大事にで。けどね、この戦場は本当狭い分あって、あの、非常に戦闘が多くなっちゃうんだよな。物陰に隠れながら、よし、ダイレクトアタック完了です。よし、いいぞ、こいつ動くぞ。あーやばいやばい、止め、やめてやめてやめて、やめてくれよ。ちょっと行きまーす。ああ、ちょっと待って。なんか女の子、あの彼女がタバコ吸う、彼女がタバコ吸ったみたいな感じになっちゃったんだ。彼女いないけど。行きまーす。やめろよもう。慎重にな。ちょっとキル稼いでいくわ。キル、キル稼、キル。はい、出過ぎ。それはな。それは出過ぎ。前で過ぎやろ。アホか。なんか光って。切ったったらええねん、こういうやつは。うらぁ。はい、出過ぎ。はい、出過ぎ。考えろや。うっへへ、強い、俺強い、マジガンダム、俺こそがガンダム。
ちょ、頼む頼む、なんとかしてくれ、頼む、ちょっと頼む、おいお前、おい、俺をしまえてくれ。もう CT になりたくないから、 CT になりたくない、ちょっとお願いします、お願いします、マジありがとう、マジありがとう、好き好きです、俺はまだ戦える、今の俺の獲物な、ニカさんやめて、うん、大丈夫、大丈夫、 CT のことはもうしっかり考えて今立ち回りしたんで、もう2機復活して、もう1匹復活するってのは分かってたんで、もうイモしてる必要はありません、今は。残り2機になった時に初めて慎重にプレイする。そういった卑怯者め。だけど結構ここら辺でのこのここら辺での戦い方結構制してる。よし、俺の勝ちだ。慎重にな、慎重に、無駄に死ぬわけには。ちょっとどっから撃ってるん、それ壁抜いてんじゃん、それ壁抜いてんじゃん。よし、中央拠点は制圧、中央拠点制圧、逃がしませんよ。ナンバー5を倒しました。事実上ジオンのナンバー5、あ、盾剥がされました。いや、アランがやっぱイヤホン外してやるのはありかもしれないな。めっちゃ画面に集中できる。これ豆知識かもしらん。画面に集中できる。音を消してやるっていう。いや、これはなんか発見しちゃったかもしれない。足持ってってそれ。え？足、基本的には建物、ちゃんと建物に爆弾。ブーストも管理しっかり。バズーカはもうない、バズーカはない。スナイパーがよ。よっしゃ、うまくない。ちょ、一回引こう、さすがにな、もうダメだ。ヘイ、ナイスじゃん。ちょっと君、ポット持ってない。ちょっとこれは、ちょっと拠点突行ってもいい、拠点突行くわ。ちょっと下の角危ないな。下の角危ないな。逆にこいつはこの負けるか。もう D 角なんでね、対ジオガンダムと呼んでください。こいつのことは対ジオ対ジオのスペシャルガンダム。グレーバーサー。俺の僕が一番ガンダムをうまく使えるんだ。
と言うてる間にこっちがねもう CT 開けるんで、ここも結構積極的なねアクションを起こしていきましょう。届け！ゾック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 ！さすがゾックですね。さすがゾックだわ。ちょっと今のはちょっとゾックの耐久を舐めていました。ゾックやば。ゾック強化されたんじゃんこれ。ゾックへのアーマー、これ強化、さっきので死なないってことは多分アーマー8000ぐらいはあるわ。これゾック確実にこれ強化されてるな。 A の下危ない。来てる、倒してちゃんと。いいだろう。 B はとりあえずいいとして、いや B がちょっと次怖いかもしれないな。当たれ！あ、しし、いいぞ。やっぱガンダムって万能だね。ガンダム優秀すぎるわ。じゃあ一人ゾックめっちゃ使うやついない？この戦場。ランクを倒しました。事実上1位。はい、エテボンゲ事実上1位です。これ見て、逃がしませんよ。ちょっと待って、ちょっと頼む。バカ、あいつを倒す。あいつ。よし。引くことも大事。意外とこの一刀流。どいて！伸びるね。意外と伸びるってこと。サンキュー。わあ、ナイス高さ。じゅじゅ。終わった。やりました。我が軍の勝利です。なかなか、おわ、すげえ。18キルもしてしまいましたね。結構キルできたな。評価を報告します。いいぞ。すごい数の開封するコンテナを選んでください。報酬はい。ってなわけで、てなわけで、ガンダムになってガンダムオンラインを してみたでした。もうオチとかちょっとそういうのないんで、ちょっとすいません。はい、オチとかちょっと考えて、なんか
じゃあ最後に本日のガンダム名場面集、本日のガンダム名場面集、拠点の近くでビームサーベルを振ったけどネットガンに撃たれて本拠点に届かなかったエテのガンダム。やめとけばよかった、ちょっとやめとけばよかった。